やーももっちゃん。はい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 、どうしました。はい、どうしました。久しぶり。久しぶりですね。なんかちょっとあれ待ってて、あれリフレッシュタオル、ああちょっと待ってて、ちょっとね。あ、はいはいはい、ちょっと楽しみなんだけどな、うんね、俺も楽しみなんだけど今日はそれじゃなくて、うん、はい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 、 SR エンジン対 JZ エンジン。まあよく難しいね、またそれも。キャラが違うけど、確かに。まあ SR の代表といえば SR20、 うんうん、うん、シルビア、シルビア、はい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 、ね、ターボエンジンね、うん、で JZ の代表といえば、2JZ、 2JZ、 はいはいはい、802スープラとかアリスとかに積んでるやつね、うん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 、まあそれらが今結構競技の場面で大活躍、うん、確かにしてるわけだけど、うん、大活躍ですね、いまだにね、うん、はいはい、ごめんなさい、はい、ごめんなさいで、まあ当然山本ちゃんもいろいろセッティング取ってきたわけだよね、うん、今日そうね、競技車両のやつもあれば、うんうんうん、一般のやつもあったり、そうですね、うんうん、どっちが好き、どっちが好き、どっちが好き、うん、両方さ、まあ俺もそうだけど両方エンジン組んだことはあるよね、うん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 、で両方セッティングも取ったことあるし、うんうん、どっちが好き、いやまあ正直言えばどっちも好きだけどね。あ、どっちも好き、どっちも好き。あ、まあでもまあ欠点もあれば、はいはいはい、まあいいなって思うとこもあるし、はいはいはい、なるほど、まあ難しい話ではある、これは。そうだよね、うん、甲乙つけがたい、ね、そう、だいぶ、うん、だいぶどっちもいいとこあるし、どっちもいいとこある、どっちも悪いとこある、悪いとこはある。今日はそれを語っていこうじゃないかと。はい、そういうことね、いうことでございますね、はいはいはい、まずね、うん、SR エンジン、はいはいはい、いいところ、うん、まあ SR エンジンの代表といえば SR20DET、うん、日産の直列4気筒エンジン、はいはいはい、排気量は 2000cc、うんうん、特徴的なのはやっぱりアルミ製シリンダーブロック。ああ、確かに確かに確かに、で軽量、うんうん、で軽量かつハイパワー、うんうんうん、で、うん、S1 号で言えば250馬力、おお、でトルクが28キロ、はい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 、でちょっとこれエンジン重量とかも調べてきたんだけど、お、なるほど、補給類ついた状態で160キロぐらい、おまんまノーマルなやつね、はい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 、160キロなの、うん、そう、うん、多分補給類外せばまあ40キロぐらい減るから、うん、まあ、120キロぐらいじゃねえのかなと、うんうんうん、対する JZ エンジン、はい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 、はい、JZ エンジン代表は 2JZGTE、うん、トヨタの直列6気筒エンジン、排気量は 3000cc、うん、まあ、トヨタの中でも未だに最強と謳われているエンジン。確かに、はい、うん、とにかく、まあ、特徴なのはとにかくブロック強度が半端じゃない、半端じゃない、あいつは半端じゃない、ない、もう純正のブロックのままで、うん、俺の知ってる人は1800馬力ぐらい出してるんですよやりすぎやりすぎやりすぎで、カタログ馬力でいうと280馬力、うん、はいはいはい、トルク44キロ、おお、はい、やっぱあるね。エンジン重量これが230キロぐらい、重いね、やっぱ重い重い、補給類ついてる状態で、ね、そうなんだけど、まあツインターボ状態だからこれって、あ、まあそうかそうか、まあ多分マイナス50キロぐらいがエンジン本体の重量じゃないかなと、だから180キロぐらい、うん、重さ比較すると SR が120キロぐらいで、JZ が180キロぐらいだから、約おっさん一人分ぐらいの差がある。確かにおっさん一人分だね、おっさん一人分ぐらいの差、だからどちらも、うん、日本のみならず海外で大人気、確かにね、世界中で人気、大人気だね、どちらもね。うん、でまあ知ってるアメリカ人は、うん、まあ日本車大好きなやつは、はいはい、日本の車はとにかくちっちゃくてエンジンも小さいし排気量も小さいのにすごいパワーが出ると、うん、お、まあ、確かに確かに確かに、うん、これ彼からすると 2J でも小さい部類に入るみたい、ちっちゃいんだ、小さいよね、 V8 とか V6 ばっかり見てるから、ね、あ、確かに確かに、そうなの、で、うん、まあね、いいところはそんなところで、うん、まあ、あとはチューニングしていくとどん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 こうデメリットが出てくるわけだよね。まあまあ確かに確かに、ね、デメリットっていうかウィークポイントというかそういうのが出てくるわけ、うんうんうん、そのウィークポイントっていうのが
まあ、俺がまとめた俺の肌感で言うとやっぱり SR20 っていうのはロッカーアームがウィークポイントじゃないかと。はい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 、うん、確かに確かに、こういうやつね、うん、乗ってるだけね、乗ってる、うん、乗ってるだけ、ポッと乗してあるだけね、そう、うん、大丈夫っていう乗ってるだけだけどそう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 、でまあそれがまたね、乗ってるだけかつ、うん、2個のバルブを1つのロッカーアームで動かしてる、なんかちょっと無理あるよねって思うけど、ね、1個ずつじゃないもんね、うん、2個を1個でやってる、こう、うん、こう、そう、こう、そう、こう、こう押してるだけだから、そうなのよ、うん、でまあしかもあれのこうあの根元にあるのは油圧式のラッシュアジャスター、はい確かに確かに、うん、これまた弱いんだよね、そこね、ね、そう、もう今ねあのずっと乗ってる人はもうそろそろ新品にした方がいい、確かにね、全部新品にした方がいい、あれは交換した方がいい、そう、あれ、うん、あれ次第でエンジン調子悪くもなるしロッカーも飛びやすくなるから、そう、ね、悩んだあれはよく、うん、あんなもうあの本当何、うん、もう古かったらもう新品にしちゃった方が早い、いやもう本当に間違いない、1個8000円ぐらいだったっけな、うん、まあ、まあまあするんだけど、まあまあ、あれが、うん、いい8個あるから、そうそうそう、まあまあするんだけど、まあまあするんだけど、でもあのエンジン壊れるよ、そう、もう全然安い、全然安い、で対する JZ、 ほうほう、 JZ エンジンのデメリットといえばもう、うん、ね、やっぱフロントヘビーになっちゃうね、そう、重たい、ね、おっさん一人分 SR に乗っかってるから、ね、そう、確かに重たい、ドーンとおっさんがね、そうそう、うん、しかもなかなかどいてくれない、そうそう、ずっと居座っとる、ずっと居座っとるわ、で、まあ、あのパワーアップがねすげえ簡単なんだけど、うん、1J にしても 2J にしても簡単なんだけども、ミッションが壊れやすい、そこね、そこね、そこ、ミッションがもうブルーってなっちゃう、ね、エンジンができすぎっていうのがね、そうそうそう、エンジンがねもう簡単にパワーが出ちゃうから、うん、ミッションが今度砕けやすいんでね、そう、うん、もう耐えらんない、うん、で 1J でいうと大体もう500馬力も出せばもうギリッギリ、まあ、カウントダウンはもう始まってるっていう、ね、うん、R154 っていうね、はいはいはい、チェイサーとか標準のミッション、うん、あれも500馬力はもうギリッギリです、ギリギリ、いつ壊れてもおかしくないなって、うん、そう、うん、もう三速で揉んだ日にはブルルルってなっちゃうね、お疲れ様でした、お疲れ様でしたねもうブルルルってなったらもう全部中身ごっそり入れ替えるか、うん、新品の、まあ、今なら110ミッションがあるから、あ、まあ確かに確かに100ミッションもあるけど、まあ、それに変えるかしなきゃいけない、うんうん、あと 2J で言うと、スープラで言うと前期と後期、まあ、どちらもゲートラグミッションなんだけど、はいはい、後期の方が強いね、あれね、あ、後期強いね、強い、あ、そうなの、前期はまあ600馬力ぐらい出しちゃうともう怪しいんだけど、後期はね800馬力ぐらい出してもなんとか頑張る、あ、いけてる、いけてる、いけてる、ただもうそうだな、うん、今度トルクが80キロ超えてくるような車だともうダメ、やっぱそこは辛いんだ、もうダメ、なるほどなるほど、社外のミッションにしなきゃいけない、はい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 、はい、あとはまあ細かいことで言うと、もう JZ たちにとにかくオイル漏れが多いです、残念ながら、確かにあちこち漏れてきます、もうジャージャーで意味、もうジャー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 ね、うんと、うちでも修理は非常に多いでございます確かに、うちでも多いですSR ってそんなことないもんね、まあ、フロントカバーからじるってくるぐらいかな、まあ、なんか、ね、滲んでるなとかっていうレベルではあるけど、ね、うん、そんなもんだもんね、そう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 、うん、だからまあ JZ はね、まあ、上のカムカバーでいうともう2年に1回は漏れます、そうだ ね、うん、まあ、至るとこからオイラ漏れてくる、そうそう、よくお客さんでね言われるんだけど、うん、あの、いや、カムカバーからオイル漏れしてますよって言って、いやこの間やったばっかりなんですけどね、いつやりました、いや2年ぐらい前、ああもうそれダメですよ、時期ですっていう、車検と同時にいろいろ交換しないと、もうとにかくオイル漏れが多いんで、確かに確かに、まあまめにそういうメンテナンスは必要なのかなと、うん、あと何かあるかな、うん、宮本ちゃんから何か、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 弱点的なもの、弱点、はい、あんまりでもね、正直、うん、もう俺が全部言っちゃったからそうそこしかないんだよね、そうだね、そう、それ以上の弱点って、うん、特にない、まあ、あと、まあ、
まあ、細かいこと言うと設計が古いから、うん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 、イグニッションコイルがよくね、あ、まあまあそういうのはね、作動がね不安定になりがちだけどね、まあ、それも今時のね R35 のコイルとか今で言うとヤリスのコイル使う場合があったりするらしいね。あ、なるほどなるほど、GR ヤリスのね、あとアウディのコイルとか変えてね、コンピューターも変えちゃったり、うん、確かに確かに、うん、でパターンがね、うん、俺で言うと、まあ、両方乗ってみたことはあるけども、うん、どっちも好きやっぱり。そう、どっちもね、あの味があっていいんだよね。そうそうそう。そう、うん、こいつどうにもならんなっていうのないし、うん、SRI さんの楽しみ方っていうか、うん、面白さがあるし、うん、JZ は JZ の楽しみもあるし、うん、そうね、うん、まあ、うちで言うと結構 JZ 多いから、 JZ は、うんうん、まあ、まあまあ、あの目つぶっててもあのどんなタービン入ってるかとかなるほどなるほど分かるんだけど、もしかして変態かなエンジンかければあの ORC のクラッチ入ってるとか OS のクラッチ入ってるかもう聞きゃ分かるし、おだいぶオタクもうあと VVT 動いてるかどうかも乗れる、ああなるほどなるほどでそんな俺だけども、うん、やっぱりね、たまに速い SR に乗ると、うん、すごく感動する。そう、速い SR ってすごいよね、うん、あのね、何が違うってパンチが違う。そう、うん、あのパンチ力、ペッて踏んでペッて出る。そう、うんうん、あターボなのにね、あれすごいよね。なんかターボっぽくないじゃない。そうそうそう、瞬間的になんか、うんうん、NA みたいな領域も持ってたりするし、加速はちゃんとターボの加速していくし、うん、JZ の場合はワンテンポ遅いんだよね。そう、なんかちょっと、うんうんうん、なんか遅れてよいしょって、うんうん、トルクが立ち上がるような、そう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 、うん、あのね、なんかクッて踏んでタービン回ります、そこから加速みたいなね、うん、そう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 、なんかちょっと、うん、なんて言ったらいいんだろうな、うん、待ってるというか、うんうんうん、そのよし今から来るな、ペタって踏んで、うん、はい来たっていうのが JZ っていう感じで、 SR はなんかあはいみたいな、ね、あもう来ました、もう踏んだ瞬間クッてくるからね、そう、うん、危ないって思うようなね、うん、加速力がやっぱあるから、まあでも JZ でもノスとか使えばそれに近いことはできるんだよね、きっと、ね、いやもう危ない危ないノスは危ないノスで、ノスの JZ はペッて踏んで、うん、あのあれ立ち上がらんのじゃないと思ったら、もう後ろがすでに空転してる、そう、なんかもうよくわからないなんかブルってレブって、あそうですかみたいな、そうね、うん、プッて踏んだらブルってレブって、もう後ろカラッてなってるから、そう、なんか壊れてんのかなって思うしぐらい、うん、クラッチ滑ったのかなって思うような。でも SR は SR でノス吹くとどうなん、さらに吹くと、いやもう一緒、もう一緒、もうなんかあのごめんなさいっていうペッて踏んだら、ペッて踏んだらなんかブルっていってね、その辺のパワーグラフがこれだよね、そう、これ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 ね、うんうん、この順番に見ていくと、うんうん、なんかこの黄色いのがすごいね、黄色いのがすごい、黄色いのえぐいね、かなりね、うん、だいぶ、うん、これは何、黄色いのは、これは 2J のノスアリ、うん、はいはいはい、そう、あ 2J のノスアリ、 2J のノスアリで、この緑がノスなし、同じエンジン同じ時に測ってっていう、うんうん、これでもでもすごい立ち上がりは早いように見えるんだけど、いやだいぶ早いね、だいぶ早い、いくつでこうこのジェットコースター始まってんのかな、これはね見るとどうだろう、うん、3700ぐらいかな、今この位置が3700、ここが3700なんだね、そう3700、うん、で何馬力出てんのこれ、これが835、これは競技車両なんだよね、これ競技車両、 2J のノスアリの競技車両、競技車両、これ3リッターの車、これ3リッターなんだ、3リッター、 3.4 とかにしてない、はしてないしてない、ノーマルのクランクに、うん、はいはい、まあ、ピストンとコンロットを組んだだけっていう、ノーマルのクランク、ノーマルのクランク、ピストンコンロット3リッターで835馬力、うん、835、メインラインの車種台で、車種台でそう、めちゃくちゃ出とるね、これブーストいくつかけてんの、これはね2キロぐらい、あこれ2キロぐらいかけてんだ、2キロどうなん、大丈夫、全然大丈夫、全然大丈夫、全然大丈夫、ノスって意外とさ
そういう極限の状態で吹いてやるとエンジン優しかったりするもんね。そう意外と ね、うん、なんか危ないものとか、うん、やっぱこう映画の影響で、うん、あれ爆発するものだとかって印象があるけど、はいはいはい、別に爆発もしないし、はいはいはい、まあ、なんか特に危ないものではない。あの分かりやすく言うと、うん、すっごい冷たいガス。そうすっごい冷たいガス中に酸素が入ってるっていうイメージかな、うん、あれだってあの単純にさ、うん、ノスの瓶からさ こうライターでピシッてやっといてノスの瓶吹いたとしても、うん、ライターの火はシュッて消えるだけ。シュッて消えるだけ。そう何も起きない。そう別にボーもならないし。だから冷たいガス、ね、すごい冷たいガス、うん、だからそのすごい冷たいガスを吹くから、うん、あのなんだ酸素空気密度酸素密度っていうのはキュッとするから、そうそうそうキュッてするし、まあまあ、うん、あのエンジンの温度も下げれるし、瞬間吹けば冷却もできるし、そうそうそう、燃焼温度も下げれるし下げれるし、うんうん、で、まあ、まあ中に酸素が含まれている物質ではあるから、はいはい、やっぱシリンダーに入れば、はいはい、まあ、燃料と結びつけば、まあ、それはパワーが出せるっていう。なるほどなるほど。そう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 、一番お手軽グッズ、ね、一番お手軽グッズ。 3.4 にするのとどっちがいいと思う？これまたねすごい難しい話なんですよ。そこはでもこんだけ出たらいいよね別にね。そう、うん、いいんだけど、うん、これってアクセルを全開踏んだ時とかに吹いたらこうなりますよっていうデータであって、乗すってちょっとこう、はいはい、使い方が難しくて、はいはい、ずっと吹きっぱなしとかそういうのは、うん、まあ、難しいシステム、普通の運用をすると難しいシステムだから、やっぱこうアクセル踏んだ時だけ出しちゃうっていう風と、うんうんうん、まあ、トルクが立ち上がりすぎちゃって、はいはい、コントロールするの意外と難しいよねとか、さっき言ったやつよね。そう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 、ペッて踏んだらもうバーってなってクシュッてなって進まない、お疲れ様でしたってなっちゃうからもう負けちゃうんだよ。そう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 、でもそうだ 3.4 リッターとかにすると、うんうん、まあ、ハーフでもちょっとだけ踏んでたとしても、うん、全体的にエンジンのトルクが上がってくるからコントロールはしやすいのかなっていう。その全開領域だとこうだけど、ハーフはまたちょっと違うわけだよね、うん、ちょっとまた違う。やっぱそこら辺で3リッターの、排気量の少ないところが出ちゃう。そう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 、うん、で、じゃあこっちの赤いのは何？赤いのは SR のノスあり、うん、SR のノスあり、ノスあり。でもさ、なんかこれだけ見ると 2J のがパンチがありそうな雰囲気だけど、うん、だけど、まあ、うん、ちょっとこれ、まあ、見づらくて、うん、若干、まあ、回転軸がずれてるんで、うんうんうん、まあまあ同じラインではないしっていうのもあるけど、うんうんうん、まあ、まあ、まあ JZ の方がまあ確かに強いのは強い、うん、なるほどなるほど、うん、あスタート位置は必ずしもあの比較にはならない。そう比較にはならない、はいはい、並べてるけど、うんうん、同じではないっていう。これノースなしにしたらどうなの？なしはこれ見にくいんだけど白いのが、あ白、全然違うね。全然違う、全然違う、全然違う。これノースなし乗れないよねこれ。いやまあ多分乗れたもんじゃないと思う。これは乗れたもんじゃないよ、ね、いつまでも来ないからこれは何が原因なの？まあ、これ、まあ、ターボの組み合わせとか、はいはいはい、まあ、そういうので、あ、まあまあちょっと下がなさすぎたかなっていう。馬力で言うとこの赤いのは何？赤いのは、うん、561SR で、うん、SR で出てるね、まあ、SR の500馬力以上って俺体感したことがないんだけどまあオーナー曰く早い早いだろうねそれはね。そう、それも競技車両なの？これも競技車両。あ、うん、でもノスなしにした時の落差がすごそうだよねドライバーもね、もうなしでは走れないって言ってた全然無理って言って。そりゃそうだ、そりゃそうだ、この赤いの体感しちゃったらねそう、もうどうにもならないから、やっぱもう常に踏みといてみたいなそうの、うん、このじゃあその下のピンクは？ピンクは、まあ、これは100系の 1J の GT3 っていうタービンを使った、まあまあノーマル、結構 HKS の GT3 って今ね、そうそうそう、一番相性がいいんじゃないかって言われてる、うん、まあ、お手頃だし、ね、うんうん、これが何馬力？これが、うん、417、417、うん、そのピークでいうと SR のノスなしと一緒ぐらいなのか、まあ、一緒ぐらいですね、このでっかいタービン、うん、相当でかいタービンなのかな、これどうなんだろうな、これそんなにでかくなかったと。あ、そんなにでかくない、うん、3076か71だったか。あ、そうなんだ。そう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 、じゃあ何、もっと相性が良くてでかいタービン積んだらもっと出せる、もっと出せたかなって思う。あ、ほんと、うんうん、へえ、
それちょっと見てみたいね。どんな感じかね、うん、まあそのターボを使わなきゃいけない理由があったりとか、まあいろいろあって、まあこういう組み合わせにっていう。あ、それ闇だね。まあこれ水色は。水色は、うん、これも 1JZ100 系の、あーはーはー、まあ、透明なタービン、8280。透明タービンね、うん、あーすげえ上振りだよねこれね、うん、割と上振り、ね、GT3 の方が下からやっぱパンチがある感じ、ね、そう下からまあ回ってるかなっていう、はいはいはい、まあ、これ好き好きだよね。そう、うん、まあ、これもまあ好みだしタービンの差もあるし、だってここが全然違うじゃんここの差は ねやっぱ全然、ここ GT3 はやっぱ垂れちゃうんだ上で、うん、なんか上でちょっとタービンがちっちゃいのか、うんうん、まあ、詰まり気味かなっていう、うん、まあ、中間域ぐらいが一番楽しく乗れるタービンなのかなっていうのは、なるほどなるほど。あ、じゃあさ、本当やった黄色で言うとピークの馬力が出てるんで、ここが6600回転なんだ。そこ6600回転。ああ、でこの水色で言うと6800回転。6800回転で、こことここは結構距離は近いはずなんだね。そう、ここはねほぼ一緒ぐらいの位置にいる。あ、こっちの方が早く立ち上がってる風には見えるけど、そう、あのギア比とかの関係上、 あくまでなんかこの表示はあの、はいはい、ハブの回転数、機械の、はいはいはい、を基準に出してるから、はいはい、ギア比が違うとやっぱ回転数が違うから、ギア比自体同じマップに出すとね、なんかちょっとこっち、これがすごくね、そう、ま、紛らわしいんだけど、トルクでいうとやっぱり一番出てるのね、黄色だよね。黄色が一番、パワフルかなっていう。ただ SR も結構優秀だよね。 SR もね、うん、結構優秀優秀優秀、これ多分、うん、まあ70キロ台、まあ、ノス吹いてだけど、はい、うん、SR で70キロ台強烈だね、割とね、うん、まあ、意外と出るんだっていうのが、SR と JZ、うん、それぞれの競技車両で違いを見せてもらいましたけど、うんうん、まあ最後に SR と JZ、はいはいはい、どっちが好きどっちが好き、あ、それ単純に好みでいい、好みでいい、 JZ JZ の方が好き、おー、うん、俺ねちょっとロータリーに興味がある。それちょっと今ずるいでしょそれは今ちょっとずるいずるいそれはずるいそれはずるい。いやーでもさ、うん、ロータリーね、 13B、はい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 、RX7 の 13B、 ツーローター、ツーローター 1300cc ぐらいだけど、うん、まあ、馬力で言うと多分この間ぐらいに来るのかな、 SR と、まあまあ確かに JZ の、うん、うん、ちょっと興味あるよね。だいぶ ね、だいぶね。ヤシオさんの話聞きたいよね。お、聞きたい聞きたい。だいぶ聞きたい。そうだよね。いや、ちょっとね、MJC としては、うん、ちょっとロータリーに挑戦してみよう。そうですね。ロータリーはね、挑戦したかったエンジンでもある。うん、だけど、はいはい、やっぱちょっと意味がわからないエンジンだったから、ね、まあ避けてたっていうのも多い。うん、ね、俺も避けてた。そう。なんか壊れるイメージしかなかった。ちょっとなんかね、うんうん、よくわからない。うん、どう。なんだろうこのエンジンはっていうのがあって、あんまり知らないのに手を出すのもダメだし、うんうん、っていうのはあったかな、うんうんうん、まあ、俺がなんかロータリーの車買うから、おう、ちょっと実験台にして遊んでみますか。そうですね、お、まあ、確かにちょっと楽しそうですね、うん、それは SR でも JZ でもない、うんうんうん、このパワーカーブっていうの、確かに、うん、だと思うんだけど、想像でしかないか分かんないけど、うん、全然ね予測もつかないし、ね、ロータリーを測ったことがない。あ、回したことがないと。そう、回したことがない。あ、うん、いいね。まあまあちょっとどんな特性なのか分かんないけど、その乗ったこともないし、あ、乗ったことはあるけど、なんかあの圧縮がねえような感じ。そう、走ってて、うん、なんかその、うん、SR とか JZ とかと思うと、うん、ん？なんか、ん？うん、どういう風なんだろうこの感じはっていうのはあったかな、ね、やっぱり、うん、SR でいうとそのパンチがある、JZ でいうとその大味のパワーがある、うん、はいはい、だけどロータリーは正直、うん、圧縮ねえみたいな感じ。そう、なんかイメージしかない。あれ、このエンジンってどうなんだろうって思っちゃうかなっていう、うんね、うん、その
まあ、そういうとこ止まりの人も結構多いと思うから、今後ちょっとロータリーも、うんうん、やってみて、はいはいはい、ロータリーはこんな感じですよによっていうのがね、お届けできたらなと。なるほど、確かに思いますんで、はい、不思議に思ってる人も多分いっぱいいるから。そうだね、不思議だよね、不思議開けてみたいね、とりあえずね。確かに、うん、ということでね、この次かな、その次、うんうん、この次かその次か分かんないけど、ちょっと、はいはいはい、まあロータリーエンジンの八代さんにいろいろねお話も聞いたことを、確かに、お届けできたらなと思います。おー、なるほど、はい、なるほど。それではまた、はい、お会いしましょう。お会いしましょう。さようなら。さようなら。今日は大江水健さんに偉い人を見てきました。順番に聞いてください。まずそちらの水森さんからですね、はいはいはい、いつも出てます。